9球団が視察、ドラフトの目玉がヤバすぎる。今週ドラフト上位候補の最速154キロは上田大河投手が先発し、関西六大学史上25人目のリーグ通算20勝を達成。この試合には巨人、阪神など9球団が視察に来ていた。マジでフォーム綺麗なんよな。彼はマジで大物感漂ってて好き。絶対巨人取ってほしいわ。ストレートが鳴ってるんよ。いつもマジで魅力的な投手だわ。体もしっかりとしていて、ドライチで取りに行くべきでしょう。ほんとさ、そろそろ巨人は完成型の投手取ろうよ。期待若手も楽しいけども、期待だけは無理。普通に2桁近く勝てそうな素材だと思う。彼は見た目の割にタイミングずらしたり、かなりクレバーな投球もできるんよな。ストレートが速い投手は最近ではたくさんいるけど、ストレートが強い投手はなかなかいない。ご視聴ありがとうございました。Thank you.